はい、ごちそうさまでございました。今日は生卵10個にソルティーライチを混ぜて飲んでみました。生卵10個とソルティーライチの相性っていうのは完全にグーでございまして、鉄板の組み合わせなんですね。毎日毎日いろんなジュースで生卵10個飲んでますけれども、ソルティーライチがぶっちぎりの1位ですね。ソルティーライチの甘さと生卵の黄身がですね、ライチに、フルーツのライチにですね、様変わりしておりまして、ライチというフルーツをですね、いくらするのかわかりませんけれども、安くはないと思うんですよ。なので僕のような低所得者は、ライチを食べたくても、フルーツを買えないんですね。そんな時は、生卵10個をジョッキに入れて、ソルティーライチを上から入れて、混ぜて飲むことで、目をつむって飲むことでですね、ライチを摂取することができます。結局その人間って、食感なんですよね。食感というか感覚というか、なんとなくの味わいで、美味しいとか美味しくないとかを決めてるわけですよ。例えばうなぎってすごい高いですよね。でもかまぼことか豆腐で作ったうなぎとかもあるわけですけれども、食べたことあるんですが、はっきり言って全く同じでしたよ。味はうなぎと全く同じでした。うな重って、うなぎが美味しいというよりはうなぎのタレが美味しいみたいなところもありますし、よっぽどのねグルメと言いますか、僕は食レポをこれからどんどんやっていこうと思ってるのでグルメになりたいんですが、僕らのような素人はですね、本物のうなぎだろうがかまぼこで作ったうなぎだろうが豆腐で作ったうなぎだろうが、結局わかりませんからね。目をつむって食べたらわかりませんし、お腹が膨れればいいわけですから。ということで、いろんな組み合わせで楽しく毎日コスパよく生きていこうと思います。ということで、現場からは以上です。